れはまあ多分店始めて、まあ、1年目ぐらいだったと思うんですけど、ちょっとずつ、まあ、通常業務にも慣れてきて落ち着いてきた頃だったんで、何かちょっと話題になるような面白いようなメニューを考えようってことで、一緒に働いてくれてるバイトの子と話をしてたんですよね。で、まあ遊び半分じゃないですけど、まあ、試しにじゃあカフェみたいな感じでアイドルタイム、いわゆるお昼の2時に店を閉めて、そこから6時前の間、もしカフェみたいにできるんだったらそういうふうにして、でその時に甘いラーメンですね、甘い混ぜそばを出してみたらどうなるだろうと思って、そのこと話してたんですよね。よし、じゃあ一回作ってみようっていう話をして、で、まあ、黒蜜だったり、あんこだったり、あとは、まあ、シロップだったりとかを買ってきて作ってみたんですよ。まあ、極太の麺を茹でて、で混ぜそばのタレの代わりに黒蜜ですね、黒蜜を下に引いて、こう麺が茹で上がった時に麺に黒蜜をですね絡めて、上にあんこをかけてシロップかけて、じゃあちょっと食べてみようか、食べてみたんですよね。もうそうしたらですね、もう僕が今までの人生の中で食べた食べ物の中ですね、もうぶっちぎり一番まずくて、もう僕正直もう黒蜜大好きなんですよね。まあ、あんこも好きですし、和菓子っていうジャンルももうすごい大好きなんですよ。もうそれを麺と組み合わせたら、もうなんでこんなにまずくなるのっていうぐらいまずくて、もう二口ぐらい食べたか食べないかぐらいでもう完全に箸がもうフリーズしてですね、もうこれ以上食べれねえってなったんですよ。いや、ここまでまずい食べ物をよくぞ俺は作り出したなっていう、もう逆の称賛ですよね。まあ、大概そんなもう食べれないぐらいまずくなることってそうそうないですけど、よくぞピンポイントでここを思いついたっていうぐらいのまずさなんですね。もうそのまずさを表現するんだったら、もう例えば僕の友達がですね、マフィアとかに人質になってて、お前がこれを食べきったら、この友人を解放してやるっていうふうに言われたとして、で、まあ食べるだけじゃないですか。で、まあそのシチュエーションだったとしても、もしそうなったら、ちょっと、っていうぐらいまずいんですよね。だからその時はまだこう店始めて1年目だったんで、冒険的なメニューでも結構いろいろ試作そがしたりしてたんですけど、もうそれ以降もう甘いラーメンっていうのは一度も手をつけてないですね。まあひょっとしたら、まあちゃんと作る人が作ればすごく美味しい甘いラーメンができるのかもしれないですけど、そのラーメンを試食した身としては、もう甘いラーメンに対しての希望はもう粉々に打ち砕かれましたね。もう甘いラーメンを出し続けたら、本当に高速な速さでもうまずいっていう噂が広まって、1週間経たずにもう潰れたかもしれないですね。まあ今考えれば、だからこれをこう組み合わせちゃダメなんだよっていう組み合わせを、もうピンポイントで全てこう重ね合わせて、その究極のまずさが完成したっていうぐらいのまずさですね。
もう本当に僕その日一日もう食欲がなくなるぐらい、もうその日一日引きずって、もうその口直しとか、まあ、これぐらいまずかったから他のものを食べてちょっとこう気分をリフレッシュしようとかっていう気持ちですらなくさせるぐらい、もうその日一日ですね、一日引きずるぐらいまずかったんですよね。まあもうある意味破壊力抜群でしたね。その僕の一日を奪ったわけですから、僕の知る限りでは甘いラーメンっていうのは、まあ、聞いたことがないんで、そういうことかって思いましたね。